ご視聴ありがとうございます。ドストエフスキー作、ノボリ・ショム役、虐げられし人々、連続編集、その第11回、第3部、第2章、続きから。その上、あなたは好んで笑ったりけなしたりしていらっしゃるようです。朗読その20。その上、あなたは好んで笑ったりけなしたりしていらっしゃるようです。ナターシャに私をつまらなく思わせようとさえなすっていらっしゃるようです。どんなことでもいい。ただ私を笑い物にすることができればあなたはいつも満足そうにしていらっしゃる。これは今気がついたのではありません。もうずっと前からです。まるであなたはなぜだか私たちの結婚が滑稽で馬鹿げたことで不釣り合いだということを見せつけようとばかり努めていらっしゃるようです。まるであなたご自身が私たちに決めてくださったことを本当にしていらっしゃらないようです。まるであなたはこのことを何かの冗談か気まぐれな暇つぶしの思いつきか、ある何かの滑稽な道化芝居か何ぞのように見ていらっしゃる。私は今日のお言葉ばかりを根拠にしてこういうのではありません。私はあの晩火曜日にここからあなたのところへ帰った時、あなたのお口から嫌な私をがっかりさせるほどの妙な口ぶりを 2,3 聞きました。そして水曜日に旅へ出ていらっしゃる時、あなたはやっぱり私たちの目下の境遇を当てこするようなことを 2,3 おっしゃった。そしてナターシャのことについてもおっしゃった。侮辱なすったとは言えないけれど、私があなたから聞きたいと思ったようではなく、どこかひどく軽薄な、どこかつっけんどんにナターシャに相当な敬意も払わずにあれのことをお話しなさった。ちょっと口に出しては言えませんが、調子は争われないものです。心が聞いています。お父さん、それは私が間違っているとおっしゃってください。私を思い改めさせてください。私を励ましてください。そしてナターシャをも、あなたはナターシャをもがっかりさせたのですもの。私はそれをここへ入ってくると一目見てすぐ察しました。アリョシャは熱心に堂々とこう述べ立てた。ナターシャは何やらひどく得意げに彼に耳を傾けていた。胸を躍らせ、ぽっと顔をほてらしていた。そして彼女はアリョシャの話半ばで2度ほどこう独り言した。そうよ、そうよ、その通りなんですと。公爵はちょいと慌てた。お聞き、アリョシャと公爵は答えた。俺は無論お前に話したことをいちいち思い出すことができないけれども、お前が俺の言葉をそんな風に取ったとすればひどく変だ。俺にできうる限りや全ての点についてお前の誤解を解くつもりだ。俺が今笑ったとすればそれは無理もないのだ。よくお聞き。俺はああして笑って実は俺の切なさを覆い隠そうとしたのだ。お前が間もなく人の夫になろうとしていることを今心に思い浮かべると、それが俺には今全く実行できない無謀な、悪く思っちゃ困るが滑稽なほどに思えるのだ。お前は今私が笑ったと言って責めてるが、これはみんなお前のせいだよ。まあその罪の一般は俺にもある。つまり近頃お前というものにあまり気をつけていなかったからでもあろう。俺にはやっと今晩初めてお前が何に適当しているかが分かったのだ。ナタリアさんとのお前の将来を考えると、俺は今でも体が震える。俺は少し早まった。お前とナタリアさんとはひどく不釣り合いのように俺は思う。どんな愛情でも過ぎ去ってしまうものだ。しかしお互いの不釣り合いはいつまでも残るものだ。俺は今改めてお前の運命がどうのこうのとは言わない。しかし考えなくちゃならんよ。お前はまさかお前と一緒にナタリアさんまでも破滅に導こうというのではあるまい。お前はたった今人類に対する愛、主義の尊いこと、知気になった立派な人たちのことを1時間の上も話してたが、イワンさんに聞いてごらん。俺がさっきイワンさんに2人でここの忌々しい階段を伝って4階へ登ってきた時、そして私たちの命と足が無事であったのを神様に感謝しながら扉口のそばに立ち止まった時、俺は何と言ったかイワンさんに聞いてごらん。俺は思わずその時ハッとしたのだ。俺は実に驚いた。ナタリアさんをあれほどまでに愛していながら、お前はよくもこんな部屋にあの方を住まわしておけるね。相当の財産もなく、相当の義務を果たす力もない以上、人の夫となる権利もなければ、またいかなる義務を負担する権利も持っていないくらいのことはお前に分かっていないはずはない。ただ愛情ばかりでは不十分だ。愛情は事実で表されるのだ。
それともたとえ俺と一緒にどんな苦しみをしても俺と一緒に暮らせとでもお前は思っているのか。それは人道に戻った乱暴なことだ。博愛のことを口にし全人類の問題に熱狂していながら、一方では一個の愛に対して罪を作っている。そしてそれに気がつかない。実に没条理極まる。私を止めないでください、ナタリアさん。おしまいまで言わしてください。私はひどく切ない。私は言ってしまわなければならない。お前はこう言ったね、アリョーシャ。この数日の間全て立派なこと、純潔なことに熱中していたと。そして我々の社会にはそんな熱中がない。ただ無味乾燥な分別しかないと言って俺を責めたね。しかし考えてごらん。お前は高尚な立派なものに熱中して、それがために火曜日からこの4日間というもの、お前にとってこの世界中で一番大切であるべきはずの女を無視するなんて。お前はさっき自分でも言ったじゃないか。ナタリアさんがどんなにお前を愛して、どんなに寛大で、どんなにお前の過失を許してくださるかということについて、お前はカテリーナと議論をしたということを自分で今話したばかりだ。だがお前は一体そんな寛大な許しを期待したり、そのことをかけたりする権利を持っておるのか。お前はこの間中ナタリアさんにどのくらい苦しい思いをさせたか、またどんなに疑惑や猜疑心をナタリアさんに起こさせたか、お前はそれを一度も考えたことはなかったのか。第一、お前はわけもわからない新しい理想とか何とかいうものに熱中して、それがために自分の一番大切な義務を侮辱する権利を持っておるのか。ナタリアさん、私がお約束に背いたことをどうぞ許してください。ただ今のことはこの約束よりも真面目な問題ですから。このことはあなたもお分かりでしょう。アリョーシャ、お前は俺がナタリアさんをどんな苦悶の中に見出したか知るまい。お前はナタリアさんにとって一生中の最もいい日であるべきはずのこの4日間をどんな苦しい地獄にしてしまったか、それが分かっておるのか。こんな行動は一面、約束があった。約束。俺はそれを言う権利がないのかしら。で、お前は自分で当たりのものにすまないことをしていながら俺をなじることができるのか。公爵は口を閉じた。彼は自分の言う上に我々が引き入れられたほどであった。そして私たちに自分の得意を隠すことができなかった。アリョーシャはナターシャの苦悶のことを聞くと悩ましそうに彼女の方を盗み見たが、ナターシャは早決心していた。いいんですよ、アリョーシャ、心配しないでいらっしゃいと彼女は言った。他の人があなたより悪いんだから座って、私がこれからあなたのお父さんに申し上げることを聞いていらっしゃい。もう決まりをつける時です。承りましょう、ナターシャさんと公爵は言った。私から強いてお願いします。私はもう2時間もそのことについては謎を聞かされているのです。もう私は辛抱がしきれなくなりましたよ。そして申しておきますが、私はこんな風にしてお目にかかろうとは思いもよりませんでした。それはそうでしょうとも、あなたは私たちがあなたの秘密な目論見に少しも気がつかないかのように、私たちをただ口先で満足しようと思っていらしたのですもの。何をあなたにお話ししましょう。あなたはご自分で何もかもご存知でいらっしゃるはずです。そして何もかも飲み込んでいらっしゃるはずです。アリョーシャの言った通りです。第一番のあなたの望みは私たちを引き分けることです。あなたは火曜日の晩の後でここでどんなことが起こるかちゃんと前もってほとんど暗記していらっしゃった。そしてまるで指折り数えるように目算を立てていらっしゃった。あなたは私にしろ、あなたが踊り決めなすった結婚にしろ、真面目に見ていらっしゃらないことはもう申し上げておきました。あなたは私たちを長老していらっしゃる。あなたは戯れていらっしゃる。そしてご自分にはっきりした目的を持っていらっしゃる。あなたの勝ち負けは確かです。あなたはこのことをみんな道化芝居かなんかのように見ていらっしゃると言ってあなたを責めたアリョーシャは決して間違ってはいません。あなたはアリョーシャをお叱りになるどころかかえって大喜びに喜ぶのが本当なんでしょうよ。あの人は何も知らずにあなたがあの人に目論んでいらっしゃることをみんな、あるいはそれ以上かもしれませんが果たしたのですもの。私は驚きのあまり目をすくめた。私は今夜何かある大破綻があるとは予期していた。しかしあまりに辛辣なナターシャの露骨さと彼女の覆いがたい侮蔑的な口の利きようとは極度まで私を驚かした。一人では彼女は実際何事か知っているのだと私は思った。そして彼女は未練げもなく大破綻に意を決したのだ。来たら
一息に何もかも目の当たりぶちまいてやろうとして彼女は公爵の来るのをイライラした気持ちで待ちあぐんでいたに違いなかった。公爵は少し青ざめた。アリョーシャの顔はあどけない恐怖と痛ましい期待とを表していた。あなたはただ今なぜ私を責めなさったか考えてごらんなさいと公爵は叫んだ。そして少しは言葉をお慎みになるのがよろしいでしょう。私には何にも分かりません。あなたはこればっかりのことさえ分かろうとはなさらないのですねとナターシャは言った。あの人でさえ、あのアリョーシャでさえあなたのお心持ちを私が返していると同じように返しています。だけれど私とあの人とはあらかじめ相談したことがなければ会いもしなかったのです。なのにあの人にもやっぱりあなたはつまらない、人を踏みつけるような戯れをしていらっしゃるように思われたのです。だけれどあの人はあなたを愛しています。あなたを神様のように信じています。ですからあなたはあの人に対しては注意深く隠居にする必要はないと思っていらした。あの人は気がつかないとバカをくくっていらした。だけれどあの人には鋭敏な優しいものに感じやすい心があります。あなたの言葉、お話しなさる時のあなたの調子はいちいちあの人の心に残っていたのです。何にも分かりませんと公爵は繰り返してひどく驚いた顔つきで、まるで私を自分の証人にでも立てるかのように私の方へ振り向いた。彼はイライラして燃え立っていた。あなたはあまりに疑い深い。あなたは心が不安なのですと公爵はまた彼女の方へ向き直ってこう言い続けた。ただもうあなたはカテリーナを妬んでいらっしゃる。そしてそのために世界中のものを第一番に私を悪者にしようとなすっていらっしゃる。そしてどうぞ何もかも残らず言わせてください。あなたの性格がどうも少々変なように思われます。私はまだ一方こんな芝居にはなれません。もし私の子供に関係したことでもなかったらもうこの上一刻もここに残っていられないかもしれません。とにかく私はあなたが訳をお話しくださるかどうか今少し待っていましょう。あなたはやはりその通り強情を張っていらっしゃる。何もかもみんな干渉なさるほどご存知でいらっしゃるくせにしらばっくれていらっしゃる。あなたはきっと私が何もかも直接打ち明けるように望んでいらっしゃるのでしょう。そうです。私はただそのことだけを待ち受けていました。よろしゅうございます。お聞きなさいとナターシャは憤怒に目を輝かしながら叫んだ。私はみんな残らずお話しいたしましょう。3、ナターシャは立ち上がった。そして突っ立ったまま話し出したが興奮しているのでそれには気がつかなかった。公爵は聞いていてやっぱり立ち上がった。一茶はあまりに物々しくなった。火曜日の晩あなたは何とおっしゃったか覚えていらっしゃるでしょうとナターシャは話し出した。あなたはこうおっしゃった。俺にはお金と平坦な道と社会上の地位とがいるんだとおっしゃいました。覚えていらっしゃるでしょう。覚えています。それでそのお金を手に入れるためにあなたの手のひらから滑り抜けたこの一切の成功を取り返すためにあなたは火曜日にここへいらした。そしてこの結婚のことを思いつかれたのでひょっとしたらこのシャレが一旦取り逃がしたものを捉える便器になるかもしれぬとお思いになったのでした。ナターシャと私は叫んだ。言葉にちょっと気をつけなさい。シャレ？目論み？と公爵はこの上なく尊厳を傷つけられた面持ちで繰り返した。アリョーシャは悲しさに打ちのめされたようにじっと座ってただ見てはいたがほとんど何にも訳が分からずにいた。どうぞ私を止めないでください。私は何もかもすっかり言ってしまおうとお誓いしたのです。イライラしたナターシャはなおも言い続けた。あなたはご自分で覚えていらっしゃるでしょう。アリョーシャはあなたのおっしゃることを一向聞こうとはしませんでした。で丸半年もあなたはあの人を私から引き離すようにあの人に仕向けなすった。それでもあの人はあなたに服しませんでした。そのうちにあなたにとってはもうじっとしてはいられない時が不意に到来しました。あの人を思うままにしておいてはせっかくの花嫁も財産もその中でもことにその花嫁についた300万ルーブリという大したお金があなたのお手に入らなくなってしまいます。それを取り逃がさない方法としてはたった一つのことが残っていました。それはあなたがあの人の花嫁にご選定なすった人とアリョーシャが死体会うようになることです。であなたはこう考えなすった。もし死体会うようになればきっとアリョーシャは私から遠ざかるに違いないと。ナターシャとアリョーシャは悲しそうに叫んだ。何をお前は言うんだ。あなたはそうなすった。
とナターシャはア両者の呼び声に話を切ろうともせずに話し続けた。ところがそこでまた前と同じようなことになってしまいました。何もかもうまくいきそうだったところを私がまた邪魔になりました。あとはたった一つの心頼みとすることが残っていました。あなたは世間に慣れたずるい人ですもの。きっともうその時にいち早くア両者は自分の古い愛情を時々心苦しそうにしているのにお気がついていらしたに違いありません。あの人が私にうとうとしくなり嫌気がさして4日も5日も私のそばへ寄りつかないようなことがあるのにあなたが気づかれないはずはありません。すっかり空いてしまって捨ててくれればと思っていらっしゃるとあの火曜日のことがどんなにか案外だったでしょう。ア両者の思い切った出方があなたをすっかり途方に暮れさせてしまったのです。あなたには他にしようがなかったでしょう。お待ちなさいと公爵は叫んだ。それはまるであべこべです。そのことは私が話していますとナターシャは執念深く公爵を遮った。あなたはあの晩こうお考えになりました。これからどうしたらいいのか。そしてこうお決めになった。ア両者に私と結婚することを許そう。これもただア両者を落ち着かせておくために本当ではなくただいわば口先だけで結婚の期日はいくらでも勝手に伸ばされるとこうあなたはお考えなすった。そして一方ではもう新しい愛が目を吹いていました。あなたはちゃんとそれを見て知っていらした。そしてこの新しい愛の始まったことにあなたは一切根拠を置いていらした。小説だ、まるで小説だと公爵は独り言でも言っているように小声でこう言った。特許、空想、そして小説の単独。そうです。この新しい愛にあなたは一切の根拠を置いていらしたとナターシャは公爵の言葉には耳をも貸さず注意も払わず発作的の熱に体を震わしてますます熱中しながらこう繰り返した。そしてこの新しい愛が始まるについてはある事情がありました。その愛の始まった時にはまだあの人はあの娘さんの美しい性質をすっかり知ってはいなかったのです。あの人があの晩あの娘さんにすっかり心を打ち明けてあの人を愛することはできない、それは義務と別の愛とがあの人に禁じているからだと話した時あの娘さんはあの人の前に驚くほどのしとやかさとそれからあの人と私に対する同情と心からの寛大とを不意に秀きしてみせたのです。あの人はあの娘さんの養殖の美しいことを信じてはいたでしょうがそれほどに立派だろうとはその時まで思いもかけなかったのでした。あの人はその時私のところへ参りました。そしてただもうあの人のことばかり申していました。あの娘さんはひどくあの人を驚かしたのです。そしてあの人はその翌日もただ感謝という心持ちだけででもあの美しい人にもう一度会おうという抑え難い欲求を感じずにはいられなかったのです。それにまたどうしてあの娘さんのところへ行かれないことがありましょう。これまでの古い女はその運命に一生を捧げているんですもの。わずか1分間くらいのことが何でしょう。もしその女がこの1分間くらいのことを妬むようならこのナターシャという女は何という恩知らずの女でしょう。ところがこの1分間の代わりに1日2日3日と知らぬ間に4日という日をこのナターシャから取り上げてしまったんですもの。そしてこの間にあの娘さんは全く思いがけない新しい姿があの人の前に現れたのです。あの娘さんは大層上品で熱情家だったのです。同時にまた全く無邪気な乙女でその点であの人の性質とぴったりに通っています。あの人たちはお友達になり兄弟になろうとお互いに誓い合って一生離れまいと思っています。わずか5時間か6時間の話の間にあの人の精神はすっかり新しい感覚のために開かれあの人の心はすっかりなびいてしまいました。とうとう時が来ました。そこであなたはこうお考えになりました。両者は自分の古い愛を今度の新しい生き生きした感覚と比較するであろう。ここには知れきったいつもの平凡なことばかりしかない。一体がひどく生真面目で窮屈である。それに始終両者を妬んだり叱ったりする。そしていつも打ち締めってばかり言ってたまたま奴らとふざけたり騒いだりしてもなんだか同等のものではなくまるで子供とでも戯れているようだ。だが何より主なことはここでは一体が何もかも古い知れきった平凡なことであるということだ。あなたはこう考えなすった。涙と激しい痙攣とが彼女を息苦しくさせたけれどナターシャはもう一息と自分を励ました。それから先はどうでしょう。それから先は事実次第です。このナターシャとの結婚は今が今と決まってはいないでしょう。事実は担当あります。
その間には何もかもが変わってしまうでしょう。それにあなたのお口や当てこすりやお説法やお達者な弁舌、このもだえ苦しんでいるナターシャぐらいいくらでもそしることができます。不利な地位に立てるくらい何でもありません。そしてこれがみんなどう解決されますか。それは分かりませんが、勝利はあなたのものです。アリオシャ、私を悪く思わないでね。どうぞね。私があなたの愛を返しないでそれを軽々しくとお言いでない。私はあなたが今私を愛していることも知っています。またあなたが今私のこの訴えをお別れにならないことも知っています。今私がこんなことを洗いざらい言ってしまったのはひどく悪かったということも自分で知っています。でも私はそれを知っていても他にしようがないんですもの。そして私はあなたをますます恋しく思います。全く夢中に。彼女は両手で顔を覆うて肘掛け椅子に突っ伏した。そしてまるで子供のように声を上げて泣き出した。アリオシャははっと叫び声を立てて彼女に取りすがった。彼は決して涙なしには彼女の涙を見ていることができなかった。彼女の悲嘆はひどく公爵の心を動かしたらしかった。この長い話の間、ナターシャがひどく興奮していたこと、また公爵に対する彼女の攻撃があまりに峻烈で、それに対してはひとえに名義の上から言っても立腹せずにはいられないほどであったこと、すべてこれらのことが今は明らかに嫉妬の発作と侮辱された恋と病気とのせいであったということが分かった。で、今はそれに対してむしろ同情を表すべきであった。気を落ち着けなさい、ナタリアさん。お静かになさい。と公爵はなだめた。それはみんな発作のせいです。空想です。独居のせいです。あなたはアリオシャの軽率な仕打ちにひどく立腹していられるようです。それはひとえにあれの方からの軽率に過ぎません。あなたが特にお話ししなさった最も緊要なことはあの火曜日の出来事でしょう。あのことはむしろあなたに対する彼の愛情の深いことをあなたに証明しなければならないはずです。ところがあなたは思い違いをしていらっしゃる。どうぞ私に何もおっしゃらないでください。今だけでも私を苦しめないでください。とナターシャは苦しげに泣きながら公爵の言葉を遮った。もう私は遠から自分の心でみんな存じています。あなたはあの人のこれまでの愛情がすっかり過ぎてしまったことを私がわからないとでも思っていらっしゃるか。ここでこの部屋であの人が私を捨ててしまってから私は一人きりでみんなこのことを考えていました。みんな心の中で味わっていました。この上私はどうしたらよろしいんでしょう。アリオシャ、私はあなたを責めはしません。あなたはどうして私を偽ったんですか。あなたは私が自分で自分を無理に偽ろうとしたことをご存じないでしょう。どのくらい私は自分を偽ろうとしたか知りやしません。私はあの人の声の響くたんびにそれをいちいち逃すまいとしてどんなにか耳を傾けたでしょう。私はあの人の顔や目の中にどんなにかあの人の心を読もうとしたでしょう。だけどみんな滅びてしまいました。みんな葬られてしまいました。私は不幸せな女です。アリオシャは彼女の前にひざまずいて泣いた。そうだそうだ、それは私が悪かった。みんな私のせいだと彼は泣きわめきながら繰り返した。いいえ、アリオシャ、あなたは自分を責めることはありません。そこには他の人たちがいます。私たちの敵がいます。それはあの人たちです。あの人たちです。けれども終わりにもう一言を許してくださいと公爵はこらえきれない面持ちで始めた。どんな理由であなたは私にそんな罪を着せるのです。それはただ何の証拠もないあなたの邪推に過ぎないじゃありませんか。証拠ですってとナターシャは急に安楽椅子から立ち上がりながら叫んだ。ではあなたに証拠を示しましょう。あなたは狡猾な人です。あなたはこの間せっかくご自分の目論見を立ててこちらにいらした時、別な行動をお取りになることができませんでした。あなたはアリオシャが自由に安心してカーチャさんに一心を任すためにはあの人の両親の苦しみを断たなければならなかったのです。あなたの息子さんを安心させなければならなかったのです。でなければあの人はやはり私のことを思い出してそれがために全くあなたのものになりきれないじゃありませんか。あなたがまたそういうことが続いたら待ち遠しくて退屈をなさるでしょう。どうですか、それは本当ではありませんか。私は自白しますと公爵はあざけるような微笑を浮かべて答えた。もし私にあなたを欺こうという意思があったのなら私は実際その通りに計らったかもしれません。あなたはあまりに神経が鋭敏すぎます。ですがそれは証明する必要がありましょう。そうした上で人を侮辱するがいいでしょう。
証明ですって？それはあの人を私からもぎ離したあなたのこれまでの行動に対してですか？世俗的な利益やお金のために大切な義務を踏みつけることを息子に教えるような人は、それは息子を堕落させる人です。あなたはさっきこの悪い住まいやはしご段のことを何とおっしゃいましたか？これまであの人に与えておった手当をあの人から奪い取ったのはあなたではないでしょうか？それは貧苦や気かつて無理やりに私たちの中を裂くことなさるのでしょう。こんな悪い住まいといい、こんな危なっかしいはしご段といい、みんなあなたのせいです。なのにあなたは今それを悪く言っていなさる。あなたはまさしく二重人格の人です。あの晩のあなたのあの熱心と、あなたには似合わぬほどのあの新しい確信とは不意にどこから現れたのですか？私は何のためにあなたにあれほど要求したんでしょうか？私はここでこの4日間というもの、一人で立ったり座ったりしていました。そしてしょっちゅう考えました。あなたのおっしゃった言葉やあなたのお顔の表情をいちいち心の中で測ってみました。そしておしまいにこれが全く偽りであるということ、戯れであるということ、人をバカにしたくだらない滑稽であるということを信じました。私はもう遠からあなたというものを存じています。あ両者があなたのところから帰ってくるたんびに、私はいつもあなたがあの人に何をおっしゃったか、何を言い含めたか、あの人の顔色で察しました。そしてそれに対してあなたが持っていらっしゃる勢力を研究しました。ですからあなたは私に偽ることはできません。あなたにはきっと他に何かの目論みがあるのです。朗読その21。そしてあの人に対してあなたが持っていらっしゃる勢力を研究しました。ですからあなたは私に偽ることはできません。あなたにはきっと他に何かの目論みがあるのです。私は今その大切なことを申しませんでした。ですけどそれはどうでもよろしいのです。あなたは私を欺きました。それが一番大切な点です。それを私はあなたに面と向かって申さなければなりません。それだけですか？それが一切の証明ですか？けれども考えてごらんなさい。あなたはヒステリーの女です。あの攻撃を、あなたは火曜日の晩の私の申し出をそう名付けました。私はあまりに遠慮しすぎました。それは私にとってあまりに軽率であったかもしれません。あなたはなぜ遠慮なさいました？私のようなものを欺くくらいはあなたにとって何でもないでしょう。一人の生娘を侮辱することはあなたにとって何でしょう。その女はうちを逃亡した不幸な女ではありませんか？父親に感動された頼りない娘じゃありませんか？自分で自分の身を汚した不良徳な女じゃありませんか？もしこの戯れが何かちょっとした利益でもあなたに与えることができたら、その女に遠慮する必要なんかあなたにはないでしょう。ナタリアさん、あなたは自分で自分の身をどんな境遇に置いていらっしゃるかよく考えてごらんなさい。あなたは私があなたを侮辱したように言い張っていらっしゃる。その侮辱はどれほど重大なものでしょうか。それを私が気づかないほどそんなにひどい侮辱でしたろうか。そんな侮辱をたやすく人に加えるにはよほど物事にならされていなければなりません。私はあなたを責める権利があります。なぜと言ってあなたはあ両者を私に反抗させようと考えていらっしゃるからです。もしあれが今あなたのために私に反抗しなかったら、あれの心が反抗するでしょう。いえ、お父さん、そんなことはありません。と有吉は叫んだ。もし私があなたに逆らわなかったら、あなたはあんな侮辱をなさらなかったろうと信じます。でなくて、あなたがあれほどの侮辱をなさらうとは私信じることができません。お前それを聞いたのか？と公爵は叫んだ。ナターシャ、みんな私が悪かったんだからお父さんを責めないでくれ。こんなことは本当に罪なことだ。恐ろしいことだ。ファーニャさん、あなたお聞きですか？あの人はもう私に反抗していますよ。とナターシャは叫んだ。もうたくさんです。と公爵は言った。こんな苦しい芝居はもうよさなくちゃなりません。この激しい盲目な嫉妬の発作は全く別な形であなたの性格を私に描いてみせました。私は誤った。私たちはあまりに慌てました。本当に慌てました。あなたはどんなに私を恥ずかしめたか、それすら認めていらっしゃらないようです。それはあなたにとっては何でもないでしょう。私たちは慌てました。もちろん私の約束は神聖でなくちゃなりません。けれども私は父です。私の息子の幸福を望んでいます。あなたはあなたの約束を撤回なさい。とナターシャは我を忘れて叫んだ。あなたはこんな機会の来たのを喜んでいらっしゃるでしょう。だけど私はもう2日前にここで一人っきりであの人の約束から自由にしようと決心いたしましたよ。今はただそれを皆さんの前に承認するだけです。
私は全くお断りいたします。そんなことをおっしゃって、あなたはあれの心にこれまでの不安を呼び起こそうとしていらっしゃるのでしょう。つまりあれの心に義務の観念、さっきあなたがおっしゃった言葉で言うと、自分の義務に対する反問を呼び起こそうとしていらっしゃるのでしょう。そしてそれはあれを再び元の通りにご自分に結びつけるためなんでしょう。あなたのお説を推し進めていくと、どうしてもそうとしか考えられません。ですから私はこう申すんです。ですがもうたくさんです。いずれ時が経ったら自然決まるでしょう。私はあなたと話を決めるためにもっと落ち着いた時を待つことにいたしましょう。こんなことで全然私たちの関係を断たないように願いたいです。またあなたが今少し私を重く見てくださるように私は願いたいのです。私は今日実はあなたのご両親のために取り計ろうとする私の計画を一通りお伝えしようと思ったんですが、それももうよしましょう。ヨハンさんと彼は私に近寄りながら付け加えた。この間の私のお願いはとにかくとして、今はいつもよりもっと親しくあなたとお近づきになりたいのです。あなたは私を理解していらっしゃることと思います。近いうちに私はあなたをお尋ねしたいと思いますが、お許しくださいますか。私はうなずいた。私はなんだか今となってはもう彼との交際を避けることができないように思われた。彼は私の手を強く握って黙ってナターシャに一遊して、さも尊厳を侮辱されたような面持ちで出て行った。4、しばらく私たちはみんな一言も口を聞かずにいた。ナターシャは悲しそうに沈みきって座って考え込んでいた。彼女の全ての勢力は一時に彼女から抜け去ってしまった。彼女は自分のすぐ前の方にじっと瞳を凝らしていたが、何にも見ているのではなかった。まるで我を忘れているかのようであった。そしてアリョーシャの手を握っていた。アリョーシャは切なそうにしくしく泣いていた。時折おどおどした物珍しそうな瞳を上げて彼女を盗み見た。やがて彼はおずおずと彼女を慰めにかかって腹を立てないように願ったり自分を責めたりした。彼は父を弁護したかった。そしてそれがひどく気にかかっているらしかった。2、3度も彼はそのことを言い出しかけたが、またナターシャの怒りを引き起こすのを恐れてあからさまに言い出しかねていた。彼は彼女にいつも変わらない愛を誓い、熱心にカーチャとの仲を言い訳していた。彼はカーチャを姉妹のように愛しているのだ。愛らしい親切な妹か何かのように愛しているのだ。そして今急に彼女との仲を絶ってしまうことは、彼にしてみれば随分と不人情な不義理なことだということを繰り返し言っていた。そしてもしナターシャが一度カーチャに会ってその人となりを知れば、きっともう二人はすぐさま仲良しになって決して離れてはいられないほどになる。そうなればもう何らの誤解もなくなるであろうと説いていた。この考えは特に彼の気に入っていた。可憐なものよ。彼もこればかりも偽ってはいないのだ。彼はナターシャの心配がどこにあるのかわからないのだ。第一、彼女がさっき彼の父に言ったことがあんまり分かってはいないのであった。ただ二人が喧嘩したということだけが分かったばかりなので、それが特に彼の心に石のように横たわっているのであった。あなたはお父さんのことで私を悪く思っていてとナターシャが尋ねた。私が悪く思うわけがないじゃないかと彼は辛そうにこう答えた。みんな私のことから怒ったので、みんな私が悪いのだ。お前はあんなに怒らせたのは私なんだ。お前は腹立ち紛れにお父さんを悪く言ったんだ。それは私を弁解しようがためだった。お前はいつでも私をかばってくれるけれど、私にそれほどの資格はないんだ。誰か一人悪いものを探し出さねばならんので、お前はそれをお父さんだと思った。ところがお父さんはちっとも悪かないとアリョーシャは興奮しながら叫んだ。そしてお父さんはあんなことのためにここへ来たのだろうか。あんなことを予期していたのだろうか。ナターシャが悲しそうに叱りつけるように彼を見ているのを見ると、彼はたちまちしょげ返ってしまった。もう言わないよ、言わないよ、私が悪かったと彼は言った。みんな私からなのだ。そうよ、アリョーシャと彼女は重苦しそうに言った。今あの人は私たちの間を分けて通ったのです。そして私たちの一生の平和を壊していったのです。あなたはいつも私を、誰よりも私を信じていてくださったわね。だけどもう今ではあの人が私に対する疑念と不信とあなたの心に注ぎ込んだのです。あなたは私を悪く思っているでしょう。あの人は私からあなたの心を半分取り上げていったのよ。黒い猫が私たちの間をかけていったのよ。そんなこと言っちゃいけないナターシャ。なんだってそんなこと言うんだ。
黒い猫だなんて。と彼は顔色を変えて怒った。あの人は見かけばかりの親切や上辺の寛大であなたを丸めてしまったのですわ。とナターシャは言い続けた。そしてこれからもっともっとあなたを私に反抗させるでしょうよ。誓ってそんなことはない。とアリョーシャはさらに一段の熱心を込めて叫んだ。お父さんは少し早まったと言った時ひどくイライラしていたんだ。お前は自分で見ているがいい。明日か近いうちにお父さんは思い返すに違いないんだ。そしてもし本当にあの人が私たちの結婚を嫌うほど怒ったのなら、私はお前に誓っておく。決してお父さんに復讐しないから。私にだってそれくらいの勇気はあるだろう。それに誰かきっと私たちを助けると思う。彼はふとあることを思いついて、それに暗記して出し抜けに叫んだ。母ちゃんが私たちを助けてくれるよ。そしてお前は自分で見るさ。あの人がどれほど立派な人だか。お前の競争者になって2人を引き分けようなどとあの人が思ってるかどうか、お前はすぐわかるさ。そしてお前はさっきはひどいことを言ったね。結婚の明くる日に見捨てるようなことをする周囲の人間かなんぞのように私のことを言うんだもの。どんなに私はそれを聞いて辛かったろう。私はそんな人間じゃない。そしてもし私が母ちゃんのところへしげしげ行ったのなら、いいことよアリョーシャ。行きたくなったらあの人のところへいらっしゃいな。私さっきそんなことを言ったのじゃなくてよ。あなたは何もわからないんですわ。誰とでも気の向いた方と幸福でいらっしゃい。私はあなたの心にその心が私に与えてくれる以上を要求することはできませんわ。マウラが入ってきた。いかがですか。お茶を差し上げましょうか。冗談じゃない。2時間もサモワールが沸いているなんて。もう11時ですよ。彼女は存在にプリプリして尋ねた。ひどく気を損ねてナターシャに腹を立てているようだった。それには訳があるので、彼女は火曜日からこの数日間というもの、自分の大好きなお嬢さんがお嫁入りするというので、それは例えようもないほどの大喜びで、もうちゃんと家の中はもちろん隣近所や毎日買い物に行く店や、それから屋敷段にまで触れ歩いてあったのだ。彼女は公爵が、大したお方が、大将さんが、恐ろしいお金持ちが自身で彼女のお嬢さんの承諾を求めにわざわざ家にお出ましになって、それを彼女は自分の耳で聞いたというのが大層自慢なので、大得意でそれをしゃべり歩いていたところが、出し抜けに今では何もかも水の泡に帰してしまった。公爵はひどく怒って出て行った。そしてお茶も出さなかった。してみれば言わずと知れたこと、悪いのはお嬢さん一人だ。マウラはお嬢さんが公爵に向かって失礼な口の利き方をしていたのを聞いていたのだ。なんだな、よこしとナターシャが答えた。お料理は差し上げますか。ああ、お料理も。とナターシャは少しドギマギした。みんな支度がしてあります。支度がしてあります。とマウラは続けた。昨日から足をすりこぎにして駆け回りました。お酒会にはネブスキー街まで駆けつけたのです。それなのに。こう言って彼女は腹立たしそうに扉をカチンと閉めて出て行った。ナターシャは顔を赤くした。そして何やら妙な風に私の顔をちらっと見た。そのうちにお茶が来る。お料理も来た。山鳥も魚肉も添えてあった。エリシェーフの上等なブドウ酒が2本あった。何だってこんな支度をしていたんだろうと私は思った。私はね、ワーニャさん、一体どうしたというんでしょうね。とナターシャはテーブルのそばへ寄って私の前ですらはにかみながらこう言った。今日はどうせこんなことになるだろうとちゃんと自分で予期していながら、でもやっぱりひょっとしたらこんなことでおしまいにならないかもしれないなんて思っていたんですよ。アリョーシャが来て仲直りをして、私たちはすっかり仲が直ってしまい、私の疑いはみんな不条理になって私は思い返すことになる。そうしたら万一のことと思ってお料理の支度をしておいたんですよ。なんて馬鹿らしいことでしょう。私たちは一緒になっていろいろな話を始める。そして遅くまで話し込む。そんなことを空想していたんですわ。かわいそうなナターシャ。彼女はこのことを言いながらあんなに顔を赤らめていた。アリョーシャはひどく喜んだ。それほらナターシャと彼は叫んだ。お前は自分で自分を信じていなかったんだ。2時間前にはまだ自分の疑いを本当とは思っていなかったのだ。どうしても元へ戻さなければならないよ。私が悪かったのだ。みんな私から怒ったのだ。私がみんな元へ戻してみせる。ナターシャ、これからすぐ私をお父さんのところへやってくれ。私はお父さんに会わなければならん。お父さんが侮辱されておる。お父さんを慰めてあげなくちゃならないんだ。私は自分の考えをみんなお父さんに言ってしまう。ただ私一個の考えを。お前は
はそれをかき混ぜてはいけない。そして私がみんなうまくまとめるよ。私がお父さんのところへ行きたがってお前のとこを出たがると言って気にしては嫌だよ。そんなつもりじゃ決してないんだから。私はお父さんが気の毒なんだ。お父さんはきっとお前の前に弁解するから、明日は夜明け次第私はお前のところに来るよ。そして一日いる。母ちゃんのところへは行かないよ。ナターシャは彼を止めなかった。自分から出て行くように勧めたほどであった。彼女はアリョーシャが今わざと拗ねて、強いて自分のところに2日も3日も入り浸っているようなことをして、自分に悪用になることを恐ろしく気遣っていたのだ。彼女はただ彼が彼女に関したことは何も話さないようにと頼んだ。そしてなるだけ気分を引き立てて別れ際に微笑んでみせた。彼は今にも出て行きそうにしたが、いきなり彼女のそばへ寄って彼女の両の手を取ってぴったり体をすり寄せて座った。彼は言い知れぬ優しさを込めて彼女の顔に見入った。ナターシャ、僕に腹を立てないでおくれ。そしてこれからは決して言い争いなんかよそうね。そしていつもどんなことにも私を信ずると誓っておくれ。私もお前に誓うよ。今お話しするがこんなことがあったよ。二人でいつか喧嘩したことがあったね。なんでだったか覚えていないけれど私が悪かったのだ。二人ともお互いに口を聞かなかったね。私は自分から先に詫びるのが嫌だったけれどひどく悲しかったよ。私は街を歩いて方々ぶらつき回ってやたらと友達の家をほっつき回っていたが、心の中はそれはひどく苦しかったよ。そしてふいとその時こんなことを思った。もしもお前が例えばだよ、何かで病気にかかって死んでしまったらと思った。こう思うと実際お前を永久に失ったような絶望が不意に襲ってきた。すると私の想像はいよいよ重苦しく恐ろしい方にばかり進んできた。そして私はいつの間にかお前の墓に来て夢中に墓の上にうつぶしてそれを抱きしめたまま悲嘆に沈んでいるような気になっていた。そして私は墓に接吻して墓の中からたった1分間でもいいかなと思ってお前を呼んだ。たった一刹那でもいいから私の目の前にお前が復活するように神様に奇跡を祈っているように想像した。それからお前に飛びすがった。しっかり抱きしめて接吻した。そして一刹那でもいい、昔のようにお前を抱くことができればその幸福のためにその場で死んでもいいと思った。私がそんなことを空想している時に急にこんな考えが浮かんだ。私はたった一刹那のためにお前のことを神様に祈ろうとしている。ところがお前は私と6ヶ月も一緒にいた。そしてその6ヶ月の間に何度お前と喧嘩したろう。幾日お互いに口を聞かずにいたろう。2日も3日も私たちは喧嘩して2人の幸福を無視していたんだ。そしてどうだ、たった1分間お前を墓の中から呼び出している。そしてその1分間のために一生涯を払おうとしているんだ。こう思うと私はもうたまらなくなった。そしてお前のところへ一刻も早くと駆けつけた。ここへ駆けつけたのだ。とお前も私を待っていた。そして喧嘩の後で2人が抱き合った時、私は覚えている。私はお前をこの胸のところへしっかと抱きしめた。まるでお前を実際になくしてもするように。ナターシャ、これからは決して喧嘩をすまいね。私はいつでもそれが苦しい。私がお前を見捨てるなんてことが考えられることだろうか。ナターシャは泣き出した。2人はしっかり抱き合った。アリョーシャは彼女を決して見捨てないことをさらに誓った。それから彼は父のところへ飛んでいった。彼は何もかもうまく収まるだろう。何もかももう一度立て直されるだろうと固く信じていた。夏、おしまいになりました。何もかも去ってしまいました。こう言ってナターシャは私の手を痙攣的に握りしめた。あの人は私を愛しています。そして決して見捨てるようなことはありません。だけれどあの人は母ちゃんをも愛しています。そしてしばらくするうちには私よりも母ちゃんを余計愛するようになります。あの悪者の公爵はあれで気を緩めはしないでしょう。その時はまた。ナターシャさん、私も公爵の行動があまり高潔でないことは信じていますが、あなたは私があの人に言ってやったことをいちいち本当だとは思っていらっしゃらないのね。私はあなたの顔つきで気がついていました。だけれど待っていらっしゃい。今にご自分で私が正当かそうでないかお分かりになります。私はあれでもただほんのあらましのことを言ったばかりです。あの人にまだどんな目論みがあるか知れたものじゃないわ。本当に恐ろしい人だ。私はこの4日というものここでこの部屋の中を歩いていて何もかも悟ってしまったのです。あの人はアリョーシャを生きるか死ぬかの憂鬱から私に対する愛の絆から救ってやらなくてはならなかったのです。あの人が今度の婚約を思いついたのも一つは自分の勢力を2人の間に植え付け寛大や温情でアリョーシャの関心を買うためだったのです。
当ですよ。本当ですよ、アーニャさん。アリョーシャはそんな性質なんですもの。アリョーシャは私のことではすっかり安心したでしょうよ。私については心配がすっかりなくなってしまったでしょうよ。ナターシャは今ではもう私の妻だ。一生私と一緒にいるんじゃないか。こうあの人は思っているでしょうよ。そして知らず知らずカーチャの方へ余計に心を寄せているのですよ。公爵はあのカーチャを司祭に見て、あの人がアリョーシャにはいい相手で、あの女は私よりもアリョーシャの心を強く引きつけるということを見抜いたのです。ああ、アーニャさん、今はあなた一人が頼りよ。公爵は何のためだかあなたに接近してあなたと近づきになりたがっているでしょう。それを拒絶しないで、どうぞ一刻も早くあの伯爵夫人のところへ入り込めるように骨を折ってちょうだい。あのカーテと近づきになって、あの人をもっとよく見て、あの人がどんな人だか私に教えてちょうだい。私にはあなたの目があそこにあることが必要なんです。あなたほどに誰も私を返してはくれません。あなたは私に何が必要だか返していらっしゃる。あの二人がもうどれほど親密だか、あの二人の関係、二人が何を話し合っているか探ってちょうだい。主に母ちゃんを見てきてちょうだい。今一度、アーニャさん、今一度あなたの友情を私に示してちょうだい。今私の希望はあなただけにつながっているのですから。私が家に帰った時はもう夜中の1時だった。ネルリは寝ぼけ顔をして私に扉を開けてくれた。彼女はにっこり笑って晴れ晴れと私を見た。可憐な彼女はついとろとろと眠ったのをひどく残念がっていた。私の帰りをちゃんと待っていたかったのだ。彼女は私の不在中、誰か私を訪ねてきて、彼女と一緒に座っていて、テーブルの上に書きつけを残していったことを話した。その書きつけはマスロボーエフからであった。彼は明日の0時に私に来るようにと書いてある。私はネルルにいろいろ尋ねてみたかったが、明日のことにした。そして彼女に早く行って寝るように強いた。それでなくてさえ彼女は私を待っていたので疲れていた。そして私の帰ってくるまでにやっと半時間ほどまどろんだばかりであった。5、明くる朝、私はネルリから昨夜の訪問のことでかなり不思議なことを聞いた。第一、マスロボーエフが夕べ私の家に来ようと思いついたことからして不思議だ。彼は私が不在だということはよく知っているはずだ。そのわずか前に会った時、私が自分の口からそのことは彼に言っておいたので、私はちゃんとそれを覚えている。ネルリの話によると、はじめ彼女は怖いので扉を開ける気がしなかったそうだ。もうその時は夜の8時だったので。けれども彼は閉ざされた扉の陰から無理やりに頼み込んだ。そしてもしも今私に書きつけを置いていかなければ、翌日になって私の身の上にひどく悪いことがあるようなことを言った。で、彼女が家に入れてやると、彼はなるほど書きつけをさっさと書いてしまって、それからネルリのそばへ来て、そばの長椅子に腰をかけた。と、こうネルリは私に話して聞かせた。私、席を立ったのよ。あの人と話をしたくなかったんだもの。とネルリは話し続けた。私、あの人が大変怖かったわ。あの人はブブーノアのことを話し出して、彼女がどんなに腹を立てているか知れないとか、もう今更私を取り戻すとかってダメだとか言ったわ。それからあなたを大層褒めてよ。あの人とあなたとは大層な仲だって。そしてあなたをごく子供の時から知っていたと言ってたよ。それで私もあの人と話し出したの。それからあの人はお菓子をポケットから出して私に食べてくれって頼んだのよ。私、嫌でしたわ。するとあの人は自分は大変親切者で、歌も歌える、踊りなんかうまいものだと私に言って、一人で飛び上がって踊り出すんだもの。私おかしくなったわ。それからもうしばらく座ってワニャを待とう。ひょっとすると帰ってくるかもしれぬと言って、私に怖がらないで自分のそばに座ってくれって頼んだの。私座ったことは座ったけど、自分で話する気はちっともなかったわ。その時あの人は私のお母さんとおじいさんと、それから知っていると言ってたの。で、私は話し出したの。そしてあの人は長い間座ってたわ。そしてお前たちはどんな話をしたのだ。お母さんのこと、ブブーノアのこと、おじいさんのこと。あの人は2時間ばかり座ってたよ。メルリは2人で話し合ったことを話したくないらしかった。私も一切の様子はマルボロエフから聞き出されると思ったから、強いても尋ねなかった。とにかくマスロボエフがネルリ一人の時会おうと思ってわざわざ私の留守を見かけてきたということだけは明白だ。なんだってあいつはこんなことをするんだろうと私は思った。彼女はこれをもらったのだと言って菓子を一つ私に見せた。
それは緑と赤いのと2色の紙で包まれたどこかの八百屋ででも買ったらしいごくお粗末な氷砂糖であった。ネルリは私にそれを見せながら笑った。なぜお前はそれを食べなかったのかと私は尋ねた。いやこった。彼女は眉をしかめながら真面目くさって答えた。私手にも触れなかったわ。あの人が自分で長石の上を置いていったの。今日は方々歩き回らねばならないので私はネルリとお別れを始めた。一人で退屈しやしないかと出かけながら私はネルリに聞いた。退屈でもあり退屈でもないわ。退屈なのはあなたが長い間留守になさるからよ。こう言って彼女は大層愛情を込めて私の顔をじっと見た。この朝彼女が私を見る眼差しは大変優しく一体に愛想よくひどく愉快そうで、同時に何やら恥じらっておぞおずしているらしいところがあった。がそれが何かで私を怒らせはしないか、私の危険を損ねはすまいか、そしてあまりにも言い過ぎはしないかと恐れているかのようだった。それから退屈しないのはどういうわけだ。今お前は退屈でもあり退屈でもないと言っただろうと私は思わずにっこりして尋ねた。この時彼女は私にとってどんなに可愛く大切であったか。私に別れしたいわと盗み笑いしながら彼女はこう言ってまた何やら恥ずかしそうな品をした。私たちは敷居の上で開け放した扉のそばで話していた。ネルリは私と差し向かいに立っていて節目になって一方の手で私の肩を捉え片方の手でフロックコートの袖をいじっていた。何かそれでは秘密なのか。じゃなくてよ、何でもないこと。お留守の時あなたの書物を読みかけてみたのと聞きかねるほどの声で言って優しい透き通るような眼差しで私を見上げたが、見れば彼女は顔を真っ赤にしていた。ああそうだったのか。そしてお前の気に入ったかい。私は目の前で褒められた作家のようにどぎまぎしてしまったが、もしこの時彼女に接吻することができたなら私はどんなことをも辞さなかったであろう。けれどもどうしてだか接吻するわけにはいかなかった。